40分で、はい、はい、よろしくお願いします。はい、じゃあスタート、はい、いただきます。はい、いや美味しそう。私のお味噌汁は美味しい。
ありがとうございます。ありがとうございます。
1個もらっていいじゃん。ありがとう。これやばやば、
わあ、このサクサク感、音取れてるかな、伝わってほしいな。タルタルも合うだろうな。チャレンジしてる感じじゃないよね。ね。あとね、師匠は話す。ご飯楽しみました。美味しかった。
はいはい。でも、もう今、とんかつ屋でうちが一番古いところです。うん。そうなんですか。はい。もう73年やってます。あ、長い。この73年、ずっと継ぎ足しの味噌で。あー。名古屋、他行くともっと甘いお店が多いですけど。うんうん。あ、確かに。もっと甘いイメージがあるそうです。うん。じゃあ、あえて渋い味噌使って、継ぎ足し、継ぎ足しで。うん、甘いとこ量とか食べれなくなっちゃいますね。また、うん、うちのやつは渋いからこそこのマヨネーズやネギが、うんうん、あ、そういうことなんだ。それこそもう名古屋の人以外にも喜んでもらえる。はいはい、美味しいな。まかないで食べてた食べ方だったんですけど。あ、そうなんですか。はい、だから名古屋のこういう食べ方味噌が通せるとかあんまないと思います。うーん、もうこれだけで来てよかったって思えるぐらい美味しい。いただけるだけで美味しい。とにかくそういう名古屋飯でも何でもいいから名古屋に来ていただいて、名古屋も泊まり上げれればなと。せっかくほど肉グルたくさんあるので美味しいものいっぱいありますもんね。まあ、辛いものまだ食べれますか。あ、はい。これよかったらサービス。ああ、ありがとうございます。商品なんですけど、はい。マンタっていうあのまんじゅう餃子なんで、ああ、ニラまんじゅうとかのパンみたいな。ああ、はいはい。まんじゅうですね。わあ、美味しそう。すごい。これ送る？これはま餃子のタレみたいに。これこれ。はい。送る？皿送る？ちょっとピリ辛になってます。はいはい。ケチャップつけていただいて。あ、はい。こちらでよろしいですか。あ、大丈夫です。はい。いや、美味しそう。マンザ？マンザ。マンザ。いや、これ絶対美味しいやつ。本当にうちの登録商品を取ってある。あ、はいはい。はい。デパートとかデパ地下とかでも販売させてもらって、まさしく本当に元祖なんですね。そうですね、本当に横浜の元祖、おろしかつもうちが元祖って言われてますんで。へぇ、ただ大根おろしただけじゃなくてちゃんと下味つけてやってるおろしなんですけど、はいはい、あ、おろし自体にも下味というか。そうですね。
です。お疲れ様です。